犀川と合流し海へとつながる伏見川。犀川で魚を取り、金沢の人たちの暮らしと川のつながりを見つめてきた金沢漁業組合の八田さんにお話を伺いました。犀川のところにこう卵の卵を並べて、そういう孵化場があったんです。2月ぐらいに孵化するんかな。でそれの時に餌をずっとやって、3月の終わり頃に今4、5センチぐらいになったかな。そういうのを放り取ったんです。だから伏見川にも犀川にも10年前ぐらいまでやってたんですけど、それは今でも上がってくる。鮭はやっぱり川がきれいでなかったら遡上してこない。きれいな川があるから魚たちが戻ってくる。広葉樹のブナとかそういうこういう大きい葉っぱの材木を育てないと海が豊かにならないっていうの、栄養分を含むんですよね。海に栄養豊かな水が流れてくるのは上流に豊かな森林があるからなんですね。今日本全国の中で金沢のこういう都市のど真ん中で鮎釣れるところってどこにもないんですよ。鮎の毛張り釣り教室も今年から やり始めましたしね。金沢の伝統芸能、あれで技術である川毛張りとかそういうのを伝承するためにも、まあ、一つの大切なことだと思ってやっとるんですけど、金沢で伝統っていうか昔からの食材って言ったらカジカゴリがあるんです。ゴリって言ったら石がこう積み重なったそういうところでなきゃ住めないんですけど、あの石で無理やりこう押していくんですよ。であの下に乗ったゴリがその中に入ると。ゴリ押しという言葉はゴリを取る様子から金沢で生まれた言葉なのだそうです。川をね便利にはなってる、確かになってるんやけどね、便利と魚が住む方とはまた違うし、だから今の子供孫たちにとってはじいちゃんらが川で鮎釣りしたとか、そういう川で魚取ったとかそういうことなんですよね。魚がいっぱいおる川にしてヤマメを釣ったりとか、マサグラマスを釣ったり、夏は鮎ですよね。それで今ゴリがたくさんおるとか、そういう魚をたくさんおる川にはしたい。子供たちがいつもそんなところでたくさん釣ってるようなそういう風景にしたいなと思います。